秋山はこの日も事件現場に立っている。1年経つ、2年経ったら風化してくるんですね。けどやはり事件っていうのは絶対風化させたらいかんわけですよ、うん、逮捕するまでは風化させたらいかんわけですね。やっぱ現場っていうのは大事ですよ。現場がやっぱ一番です。今回秋山は八田容疑者を知る人物から話を聞くことができた。 F さんは2021年ひき逃げ事件発生の半年前に大分市内で八田容疑者と合コンをしたという。参加したのは男女3人ずつの合わせて6人。その一人が八田容疑者だった。なんか癖みたいなのなかったですか？鼻を触ってたような気がします。ずっとそわそわしてる感じはあって、緊張すると顔に出る、顔は赤くなりやすいなっていう印象があるのと、手触ったりとか、水をすぐ飲んだりとか、なんかキョロキョロしたりとか、なんか本当に落ち着いてない感じはずっとしてます。どんな話をしてたか、そんなちょっと大まかに聞かせてもらえます。印象がすごい薄い感じ、はい、印象薄い、特に目立つような感じではないんですけど、はい、でも意外とおしゃべりで、自分のお話をなんか一生懸命話してるような、そして自己紹介では意外なことを語ったのを F さんは今でも覚えていた。やっぱりその何らかの意図を持って対人関係の中でやってる可能性が高いと思いますよね。こう自分に注目を引かせたいだとか、あるいは自分が哀れだと思われたいだとか、人をコントロールしようっていうね、まあ、そういう意思があるように僕には見えますね。中学時代の卒業アルバムに八田容疑者はこんな言葉を寄せていた。勉強も頑張ったけどとても辛くて苦しみました。学校では喋る人が多くて、その中で頑張るのはとても大変でした。だけど周りに流されることなく勉強を頑張り続けたことはとても自分として大きいことだと思いました。八田容疑者は大分に来る前、千葉県に住んでいたと F さんに語った。大分に行った理由についてはこう語っていたという。家賃が一番安いから大分に来たの。しかしなぜ千葉を離れ大分に来たのかは不明のまま。八田容疑者が暮らしていた千葉の家には現在親族が暮らしているという。近所の人によると、八田容疑者が中学生までは道端でよくすれ違い、感じのいい子という印象だったという。八田容疑者はその後千葉県内にある大学に入学。当時の印象について同級生は、かかるとなんか切れやすいっていうか、そういう感じですね。大学内でもそういうトラブルがあったりしたんですか？まあ何人かとは言い合いみたいな感じになってることはありましたね。そして F さんは八田容疑者の趣味についてこう聞いていた。自分のような趣味とか、こうみたいなことなんか言ってた。もうしばらくしたら熊本の方の友達とキャンプに行くっていう話はしてました。結構その山関係は好きっぽくて、意外とアウトドアが好きみたいな印象がありました。川下り、なんかそういう感じだったんですね。川下りの方がいいですね。これまでアベマ的は八田容疑者の知人からの情報で、アウトドアや温泉好きで栃木県鬼怒川で川下りのアルバイトを住み込みでしていたこと、そして岩手県のスキー場でもアルバイトをしていた情報は掴んでおり、八田容疑者は F さんにもそのことを語っていた。ス
キー場のバイト先で八田容疑者と一緒に働いていた男性は秋山の取材に、リゾートバイトを転々としてるみたいな話は聞いたんですよね。いろんなもう日本全国、だから沖縄から北海道まで多分ほぼほぼ行ったみたいな話は聞いたんで。八田とはその1回きり、その後に1回だけお食事に行ったことがあるんですけど。いちいちで誘われた向こうから。そうですね。それ LINE 交換か。あ、LINE 交換して八田容疑者に誘われ、F さんは二人きりで食事にも行った。その時は車に乗ってたんですか。いや、乗ってなかったです。なかったな。お食事の場所で集合したんですけども、うん、普通に歩きで来たんで。ああ、そうなんだ。服装はどんな服装しますか。カジュアルなパーカーみたいなのに、うん、スキニーほどタイトじゃないパンツ、うん、スニーカー。スニーカー。食事の場は向こうが予約を取ってくれたんですけど、うん、フレンチだったんですけど、うん、フレンチにそんなカジュアルな格好で来るんだなってずっと思った記憶がすごい強くて。八田容疑者と二人での食事で特に印象に残っている出来事が、セブンの方がお会計してくれるんですけど、うん、一緒でよかったですか、したら別でってすごいはっきり言ってあ、別なんだと思って割り勘だったんですよ。きっちり割り勘いちゃいたい。お食事の後、うん、とりあえずごちそうさまだけ送って、うん、私がもう一方的にブロックしたんで、私すぐないって思ったらすぐ切っちゃうから、それっきりだったんですけど。あ、そうなん。F さんはそれ以来八田容疑者とは一度も会ったことはなく、事件を知り震えが止まらなくなり、父親にどうしていいか相談したという。情報提供とかってするべきかなみたいな話をして、でもその LINE とかは、その警察がもう優秀だから、もうとっくに調べてるから、もうおとなしくしてくださいって言って、そうだよねって、そこで終わりました。あ、まあ、今日なんか思い切って来てくれてありがとう。さあ、八田容疑者との会話から人物像に迫った VTR でしたけれども、小浜さん、女性から見ましていかがでしょうか。そうですね、でもあれだけ日本全国飛び交ってるとか、山好き、アウトドア、キャンプもやってますっていう風に周りに話していたとしたら、その時に得た知識をもとに今も日本全国山とかでも暮らしてるんじゃないかなと思うと、もうこれはどっかで逃げ回って隠れてるんだろうなとしかちょっと思えなくなってしまいましたね。さあ、古谷さんは、はい、あのリゾバとかがよくちょっと気になりましてですね、やっぱりこう今最近あの若い大学生の人とかが夏とか冬の休みでお給金ももらえるし、で歌い文句があの観光もできるんだよって歌い文句で募集しているところが多いもんですから、今ねおっしゃったように、もしかしたらなんか身分を詐称して、どっかのリゾバに行ったところで、まあ、通る可能性は、まあ、ないかもしれないけれども十分考えられるかなというふうに思いますよね。あと、まあ、どうぞ。いいですか、はい、あとなんかこうこの人この女性の証言だけでなんか性格を全部わかるわけじゃないけれども、はい、さっきから思ってたのが、まあ、その美意識とか、まあ、モテとかある程度気にしてるんでしょうけど、だからといって半グレとかっていうわけじゃないんですよね。だからその辺がすごく中途半端だなというような気はしました、はい、あとまあ共通点としてはケチっていうのは ね、うん、ね、共通点としてあるかもですけど、うん、のんちゃんいかがでしょう。だからなんかまあこの昔いじめられていたとかって語ってたということがまあ本当ならば、だからこう舐められたくないとかでまあ整形したり体を鍛えたりでなんかちょっとこう人にこう強く言いがかりつけたりみたいなことになってんのかなっていう。でもそういう舐められたくないとかこうかっこつけたいみたいな割に1円単位で割り勘とか、ね、留置場でもお菓子はくれなかったっていうケチな部分は共通はしてるので、なんかその辺がちょっとね相反するとこかなっていう感じはしますね。秋山さん実際、お話聞かれてどういうふうに感じられましたか。はい、そうですね、もう一言で言えば身勝手なんです。ああ、
例えば最後のあれでも お食事に、はい、これは自分がやっぱり女性に積極的なんで自分から誘って自分が店を予約したんですね、はい、でこう会話途中であもうこれ脈ないなと、うん、もう全然脈ないと思ってじゃあ帰ろうかはい割り勘って言ったらしいですね。なるほど、はい、はあ、身勝手と思います。なるほど、はい、脈ありだったら、まあ、かっこつけて出しててとかいうことなのかもしれないですね、はいはい。さあそして、VTR では八田容疑者は川下りのガイドを住み込みでやるなどかなりアウトドア志向だったというのもありました、はい、これは秋山さん、はい、そうです、はい、先ほどがあったように、はい、リゾートバイトの過去がある、はい、そして温泉が好きなんですね、はい、温泉が好きということで、別府に引っ越したというのもあるんで、だから、はい、だから、うん、まあ、今逃亡中、そういうリゾートバイトこれね、リゾートバイトの場合は身分証明書もいらないところもあるらしいんですね。で住み込みで、できると。だからそういうところで全国飛び回る可能性はあると思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。テレビ朝日アナウンサーの田中萌です。これを機にチャンネル登録よろしくお願いします。